単語フレーズの広げ方、9回目ですね。どこ行ってきたのですね。だからこれは過去のパターンですね。前回8回目はどこ行くので未来でしたよね。これからどっか行きそうな人かな。これは戻ってきた人に対して、ね、ただこれもおはようこんにちはとかと同じような挨拶なので気軽に答えてくださいね。リアクションは早い方がいいです。リアクション、遅くてなんか困ってるみたいな感じやったらなんか、次挨拶しにくいですよね。ですからリアクションポンと上げてパパッと、もう適当でいいんですよ、ね、答えるようにしていきましょう。ですね、じゃあちょっと質問文見ていきましょうか。パイティーナ今、パイティーナ今かな。ただティー、これは普通言わないので、パイナ今、パイナ今、もう 99% このパターンやと思いますね。パイは行くでした。ナイはどのでした。ティーナイでどこでした。最後にマーをつける。これがポイントです。マーは来るっていう意味なんだけれども、文末において何々してきたっていうね、これ過去形、まあ完了形ですね。それを表すんですよ。じゃあ今日も答え方を見ていきますね。ただ広げるところっていうのはもう一目瞭然ですよね。過去の否定と補助動詞、この2つをバッチリ、覚えてほしいなっていうふうに思っています。はい、じゃあ答え方見ていきましょう。バイナイマーと聞かれたらバイハンマー、デパートへ、スーパーへ、ショッピングモールへ行ってきたですね。これ最後マーも足してくださいね。バイナイマーバイハン、実際これでもいいんですよ。いいんだけれども、やっぱり最後マーつけてきちっと答えるとか質問文の形を生かすっていうのは練習にもなりますよね。シャドーイングみたいな感じでね。バイナイマーって聞かれた。バイティアオマー、遊びに行ってきた。こんな感じでこれもいいですよね。バイナイマー、バイハープアンマー、これもいいですよね。ハープアン、バイハープアンっていうと友達のところへ行くでしたよね。まあ、これはおさらいになりますかね。はい、最後、ね、このプラスマーですね、足すマーですね、これちょっと足すようにしてくださいね。はい、じゃあ次です、これ過去の否定なのでマイダイ、ここに普通ダイを補います。マイダイ何々、マイダイ何々で何々しなかった、このような意味で使われるのが、まあ、ほとんどかなっていうところですね。じゃあ見ていきましょうか。バイナイマーと聞かれてマイダイ、バイナイ、どこにも行かなかったですね。この右側は前回の8回目の例文そのまま活かしてますので、ざっと見るだけでもいいと思うんですね。マイダイスアライ、何も買わなかった。マイダイキアライ、何も考えなかった。マイダイジェクライ、誰にも会わなかった。まあこんな感じになりますね。ポイントはマイダイ何々で何々しなかったっていう、ほとんどが過去の否定になるっていうのをしっかり押さえておいてください。ほとんどなんでね、全部じゃないですからね。大概の時制っていうのはそれだけ曖昧なんで。じゃあ次ですね、補助動詞を見ていきましょう。文末について意味を味付けする、アジャストする、補う、そんな感じの言葉です。これも何々まあ何々してきただけで終わったらちょっともったいないかなっていうのがあるので、パーッと一気に使えそうやなっていうのは広げちゃっていいんですよ。ちょっと見ていきましょう。リアン、ごめんなさい、リアンパーサータイ、リアンパーサータイ、タイ語を勉強する、これをいろいろ補ってみましょう。他の動詞を使って、リアンパーサータイ、まあ
タイ語を勉強してきた。リアンパサタイセ。タイ語を勉強し終わる。し終えたとか。これ時制は状況によりますよ。じゃあ次ですね。リアンパサタイト。とをつければし続ける継続するっていう意味になります。ですからリアンパーサータイトーでタイ語の勉強を継続する、続ける、そんな感じになります。次は Y ですね。リアンパーサータイ Y っていうとタイ語の勉強をしておくになるんですよ。まあ準備として何かに備えて念のため何々しておくとかね、そんな感じです。次は、はいかな。はいを最後につければ、何々してあげるになるんですよ。リアンパーサータイ、はい、タイ語勉強してあげるわ、みたいな、こんな感じですよね。このように、文章をですね、何々、まあ、何々してきた。これはもうほとんどのパターンが過去になると思います。何々せ、何々し終わる。これ以下は、時制は状況によります。過去かな未来かなっていうのは状況によります。まあ確実に未来にしたいんやったら、じゃを入れていいですよ。じゃ、リアンパーサータイセとか。っていうと、タイ語の勉強がもう終わるみたいな。そんな感じでちょっと未来になりますよね。じゃあ次が、何々とかな。何々とですね。これで何々し続けるんだな。何々 Y で何々しておくんだな。何々はいで何々してあげるになるんだなっていうのを覚えてください。ただ最後の何々はいっていうのはこれ何々してあげるっていうとちょっと感謝の意味だとかこれ待遇表現になるんですよね。日本語では何々してもらう、何々してくれる、何々してあげるってこれって感謝の気持ちを含めたりっていう待遇の表現ですね。上下関係を表す表現になるんですが、タイ語のはいっていうのは何々してあげるっていうのは下のものに対しても使えるし、上のものに対しても上の方ですね、ごめんなさい、上の方に対しても使えます。ですから待遇表現っていうようなことではないのかなと、そういうところはまあ日本語とのズレかなというふうに思います。ですからタイ人の方が例えば、私がこう書いてあげるとかね、書くっていうのはタイ語でキアンって言うんですよ。キアンで書くですね。例えばタイ人の通訳の方なんかがでいいかな、日本語で書いてあげるっていうふうにキアンはい、キアンはい、書いてあげるって言ってきたとしてもそれはタイ語では全然失礼ではないですからね、ですからそれはもう書いてあげるっていうよりも書きますっていうそんな感じ、断定になりますよ。だから全然失礼じゃないですからね。そういうところでやっとしないようにしましょうねっていうところで、今日は終わりましょうか。サムラワンニーケニーゴーナカコブンカップ